さあ始まりました、やりこみキング、略してやりきん。今回も超絶やりこみビデオを大収録。今月キングの栄冠を手にするのは果たして誰だ。それでは早速いってみよう、やりこみキング。今回のやりきんは、初めの一歩2、ビクトリアスロード、スローバトルなしで最強ボクサーを倒す。今年1月に発売されたプレイステーション2用ソフト、はじめの一歩2、ビクトリアスロード。ご存知、週刊少年マガジンで連載されている大人気コミックスをゲーム化した本格ボクシングアクションゲーム。原作通りに再現された対戦カードを次々と勝ち進むアーケードと、ボクサーを作成して育成管理しながら世界チャンピオンを目指すボクサーズロードの2つのモードが存在する。このボクサーズロードモードで自分のキャラクターをチャンピオンにすると、通常アクト4までしかないアーケードモードにアクト5が出現。そしてこのアクト5でプレイヤーの前に一人の男が立ちはだかる。本当なら無敵って言いたいところですよね。いや、まあ神だね。もう鬼でないとっていうことで。さまざまな言葉で崇められるその男の名は、 WBA 世界フェザー級チャンピオン、リカルド・マルチネス。フェザー級タイトルマッチで不屈の天才ボクサー伊達英司を2度も葬り去った、62戦62勝無敗のチャンピオン。原作では生きた伝説として描かれているのだ。ゲームに登場するアクト5で、プレイヤーは伊達を使ってそのマルチネスに世界タイトルマッチを挑まなければならない。一体どれほど強いのだろうか。もう当たり方によっては一発当たっただけでも倒されちゃうみたいな。で、まあ、なんか倒し方があるんだろうと思って最初1時間2時間ずっとやってたんですけど、全然糸口が見えなくて、で3時間4時間とやっていくうちに、もしかしたらこいつは倒せない設定になってるじゃないかと思って。僕もこの仕事8年とかやってますけど、一人の相手に一つの面とかにあんだけ時間かけたの他になかったですね。最初フォークやった時はフォークもうわきついわと思ったんだけど、もうマルティネスはその日じゃなかったみたいな、もうシャレになんねん。だ、向こうのパンチを5発食らうのに、こっちがもう100発近く殴ってるのに最初倒れなかったんですよ。結構いい感じでグラグラしてるのに、あ、これなんかこれバグで倒せないようになってんじゃないのみたいなくらい強かった。バグと錯覚してしまうほど、それぐらいちょっと近年稀に見る割とハードなボスだったかな。強すぎ勝てない、あ、マルチネスだなみたいなそういう感じですね。まあ人間的強さじゃないっていう、そうですね。まあ、漫画でも8年間近く防衛してるし、伊達はそこまで半殺しにしちゃってるんで、もうユーザーも半殺しにしてもらわないとみたいな、そういったところで、味付けがされたキャラクターですね。とにかく伊達がもう打たれ弱すぎて、もう5発ぐらい食らうとダウンしちゃうんですね。で1発目初段食らうとまずよろけて、運が悪いとそのままコンボで、下手するともう最初のコンボの10発でそのまま転換と KO みたいなこともあるから、すごい事故りやすいし、とにかくこれに勝つにはどうするんだみたいな話をしてて、でそのうち当たっちゃダメだからスローバトルを使うんだってところが分かって、まあやっぱスローバトルしかねえだろうみたいな話で、しかもスローバトル効きが長いんで伊達は、まあそれ攻略の基本にして、まあ、やってましたね。まあそれでも相当強かったですよ。多分これだと思って、でまあ結局その後また50回60回と挑戦して、でなんとかギリギリ倒したって感じでしたね。スローバトル、それは試合中に発動することで時間の進みが遅くなり、相手の動きパンチが見切りやすくなる。使用できる時間は選手のコンセントレーション、能力の高さに左右される。
スローを使うか使わないかみたいなところがその最後の調整の境目になってたんで、まあ、普通はそのスローを駆使して、それまでだとまあ、スローの機能とかそのモメンタリーバトルっていうのはそのさほど、まあ、重要じゃない、まあ、人によってもそこは差があるものなんですけども、でマルチネス戦に関しては結構それを駆使しないともうどうにもなんないだろうぐらいなところに、設定したのは確かです。しかしスローバトルを駆使したからといってマルチネス戦が決して簡単になるわけではない。試合開始直後にスローバトルを発動、慎重に相手の攻撃をかわし的確にパンチを入れて攻め立てるも、マルチネスが放つ一撃で戦況が一変する。うわ、結果1ラウンド TKO 負け。週刊ファミ通2月13日号はじめの一歩2攻略特集の最後にアクト5を攻略するブンブン丸の奮闘が綴られた半べそ奮闘記という記事がある。記事の最後にはこう記されていた。スローバトルなしで勝てる人がいたらやり込み作品として送ってください。その映像マジで見たいって。見たい。いや相当だからマルチネスのパターン研究しないと無理だよね。そして今回送られてきたビデオはこの記事の返答ともいえるリカルド・マルチネス戦をスローバトルスペシャルブロー未使用、さらに KO で勝利するというもの。果たして生きた伝説をマットに沈めることができるのか。ラウンドが始まってすぐにパンチをかわしながら左に回り込み左フックを当てていく。ある程度ダメージを食らわせたらコーナーに追い詰めてボディへ左アッパーを連打。この時にマルチネスの位置をフック右アッパーを当て調節、コーナーから逃がさない。あ、ボディなんだ。うちらもボディ試してたんだけど、なんかボディ本当にこいつに効いてんのかっていうもう不安が抜けきんなくて、結局最終的にあんまボディにはいかなかったな。無駄なく打ってますね。的確にですね。だから全部そのための効いた左にだボディ打つにしてもこう頭打つにしても必ずその通常から出るパンチよりも威力の高いのをちゃんと出してるんで、とにかく徹底したボディ攻め。危ない場面はあるものの決してひるまずに攻め続ける。もう洗練されてるね。だ画面見る限りだからやってること自体は絶対にシンプルになるから、多分使うパンチも3種類ぐらいになれたろうし、それでもやっぱここに行き着くまでは相当苦労してると思うよ。これはやっぱラウンド そしてついに第3ラウンドでダウンを奪うことに成功。ノックアウト。なんとそのまま3ラウンド KO 勝ち。
王者マルチネスの動きを完璧に研究し尽くした見事な試合展開。与えたパンチ数199発、ヒット率も 81% と驚愕の数字。あんな積極的な方法で倒せるとはちょっと考えたこともなかったですね。普通じゃないですね。もうそうですね、まあ、やり込んでるとかいうレベルかっていうと、もう、なんかそれより上の何かかなみたいな、そのぐらいちょっとすごいですね。いやもうすごい、いや本当いいもん見せてもらったって感じで完成されてる。だからまあすごい簡単に見えるし、実際だからあのパターンを模倣すれば最初やった人でも結構いい線までいくと思うんだ。ただやっぱあれを最初にやったっていうのもすごいと思う。ビデオもぜひまた送ってくださいって感じで、ありがとうございました。さて、やり込みキングではやり込みビデオを大募集。ついに開催したやり込みグランプリに君も名乗りを上げてポイント獲得。詳細は紙面をよく見るべし。全国からのご応募お待ちしております。目指せやり込み日本一。